ベルベットの故郷、どんなところなんだろう。アバル村か。ずいぶん昔だが、船乗り仲間から噂を聞いたことがある。特別なものは何もないが、素朴で愛想のいい人たちが多いとか。それはどこにでもある田舎の村で、船。昔のベルベットも素朴で愛想が良かったのかな。ほほー、つまり今は凶悪で愛想が悪いと。そうじゃないよ。いいじゃないか、大体事実だ。きっと素朴で真面目な少女だったんじゃないでしょうか。おや、そんな風に思うのかい。あ、いえ、なんとなくですけど。僕も明るくて弟思いのお姉さんだったと思う。ああ、そうかもな。それが今では最下の犬種とはの。昔の仲間と会えれば、今のベルベットが失ったものが浮かび上がるやもしれんな。ベルベットが失ったもの。